皆さんおはようございます。今日は朝から雨模様です。本日は、来週工事をいたします、キッチンのガスコンロと、換気扇交換のお客様のところで、メーカーとの最終打ち合わせがあります。それと網戸の戸車をご用命いただいたお客様が2件ございまして、こちらに部品をお届けしていきたいと思います。今日も一日よろしくお願いします。